はい、皆さんこんにちは。本日は SMX の動画を撮っていきたいと思います。で、装備はこちら、チルコンニクロメ、マーク48とシーラムでいきます。やっていきましょう。嵐ですか。だいぶね、一人でやってますね。みんなバトルパスで完走させて、これ持ってる人増えてきたんだね。うわ。しかも突っ込んでるし、これ4対5と変わらないっすよ。彼が平行を引きつけて生きてる短い時間だけ彼を遊ばせてもらいましょうか。で、今ミサイル飛んできたら見えるでしょ。でも先に先行ボタンを押しといたんで、ミサイルは海面に落ちて向こうと。敵来るね。で、射撃して、酸素回復したら速攻で3回。大体パターンと言いますか、EDX じゃないです。SMX の攻撃パターンとしては英語なんで。厄介なのが、航空機のこの、今出されてますこの粘着とスワーマー。スワーマーいた場合はね、遮蔽率使わないと絶対無理なんで。ここだけ気をつけて。なんかすごい飛んでくる。なんだろう。チーターか？エレベーターの前でチーター使うとなかなかチーターやとしたら今回は。ドミトリードンスコ。その空間今、さっきしたの見えた。こういう派でいきます。まだなんかいますね。さっきの見れば。なんだろう。今探しに行ったら。てか、ヘビ生きてる人いるやん。何のためにヘビですか？ある。これ何のためにって言うんだろうね。これどれかな？両方投げとけば。ああ、水上艦飛んできます。そろそろ入って潜水艦なんかはい、来た来た。彼女が仕事として任せる。まず彼を今出てきた。BF ガン積みかな。
いやー、これ痺れますね。持ちたくもないですよ。向こうもこそくれてるでしょ。これどれですかね。ここも回復しましたけど。シャフも切れてるね。勝ち確でしょ、これは。危ないところだったけど。オッケー。マジきつかった。疲れた。というわけでね、SMX の動画撮っていきましたけど、本当はね、もうちょっと、何試合か撮りたかったんですけど、疲れたのでね、今日はこれで終わりたいと思います。あとまたなんか質問とかありましたらコメント欄で受け付けますんで、ぜひぜひ、バンバンコメントしてください。ではお疲れ様でした。またお会いしましょう。